はい、皆さんこんにちは。石月接骨院の石月です。今日はですね、毎年同じ時期になると腰痛が出てしまうという症状についてお話しさせていただきます。ここに来る患者さんの中に、毎年今時分になると腰が痛くなる、この時期をやり過ごすといつの間にか腰痛が収まっていく。でもなんとなく腰の調子は悪いんだけど、特にこの時期になると腰が痛いという方がいらっしゃいます。それは特に冬場に多いような気がします。毎年2月ぐらいになると腰が痛くなる。なんとなく腰が痛くなるので、その時は整形外科に行って痛み止めや湿布をもらったり、あるいは接骨院行って電気マッサージかけたり、そういうことをしていると、なんとなくその時期が過ぎると、強い痛みもなくなっていく。その時期だけ我慢すればということで、何年も何年もその繰り返しで来ておられる方もいらっしゃいます。でもそうなってきますと、今度は腰痛だけではなく、足の方にしびれが出たり、何か違和感が出たりする場合がほとんどです。その時期だけ痛みをなんとかこらえていれば、ある時期が過ぎれば痛みはなくなってくると。でもだんだんその時期が来る時の痛みの症状が変化してきて、腰痛だけではなく足の方のしびれも出てきてしまうという、そういうケースが時々あります。で、なぜこういうことが起きるかと言いますと、何か昔、例えば2月だったら2月のその時期に腰を痛めるようなことが起きた。今まで痛くなかったのに急に痛くなった。あるいはぎっくり腰が出てしまった。あるいは病気で長く入院されていて、ずっと寝ていたら腰が痛くなった。だけどもその病気が治って退院されてからもその時期になると、腰が痛くなってくると、そういう場合もあるわけですけど、そういう場合はですね、あるその一定の条件が揃うと腰にスイッチが入って腰に痛みを出してしまうということが考えられるわけです。腰痛は以前にもお話しさせていただきましたように、筋肉の硬さ、血流の悪さもあるんですが、精神的な部分もかなりあると思われます。精神的な部分と肉体的な部分が複雑に絡み合って、ある一定の条件を満たした時に腰痛のスイッチが入るということがあるわけです。人間の、感覚神経は非常にデリケートなもので、いろんな気温、湿度、環境、対人関係、そういったものによって、条件付けられ、その条件が揃った時に痛みを出すということがあるわけなんです。なので、この同じ時期に痛みが出るというこの繰り返しのループを断つためには、周りの環境を変えることができない場合は、自分の体の状態を変えるしかないわけです。その時期、その場所で同じような姿勢、同じような筋肉の硬さ、同じような重心バランスで、毎年その時期を過ごしていれば、
自分の中の条件は変わることはない。さらに周りの環境も変わることがなければ、やはり自動的に腰痛を出すわけです。なので、その時期に来て痛みが出た時に、重心バランスを変える、姿勢バランスを変える、筋肉の軽さを柔らかくする、そういった自分の内部の、肉体内部の条件を変えることによって、腰痛のスイッチが解除され、そして腰痛がなくなっていく。そして条件が変わったので、翌年、さらにその次の年も腰痛が出ることはないというふうになって、注意していくわけです。これをしないで自分の姿勢も矯正しない、重心バランスも変化させない、ということで自分の内面を、自分の肉体的な条件を変えずにその時期を過ごせば、だんだん症状は年を追うごとにひどくなって、ついには足の裏にまでしびれが出てしまう。こうなってくるとなかなか治療は難しいわけです。治らないとは言いませんが、治るまでに時間がかかってしまう。なので、こういう状態、毎年この時期になると痛みが出るというこの状態をですね、いつまでも引っ張っていないで、きちっと自分のお体を見直して、修正するべきところは修正し、自分の体を整えてですね、今までとは違うお体を獲得して、これから何年も腰痛の出ないお体にするということ、それがとても大事だと思います。なのでそういう今頃になるとやっぱり腰痛が出るなということで何年も過ごしていらっしゃる方、足の症状が出て寝れないほどになってからでは遅いので、いつまでもそうやって引っ張って、おられるということは非常に危ないことですので、早めに治療にいらしてください。今日はここまで。